いた？パルパル泣いちゃった。いやこれパルパル行かない方がいいと思うけどね、これどうなんだろう。うん、これ揉めるよ絶対。だって元彼と今彼女が来るんでしょ。だってコメントしてた？パルパルどこ行っちゃった？もう一回コメントして。ちょっとなんてコメントしてたの？事故入るよこれ。カネちゃんもあれでしょ、酒入ったらやばいでしょ。あ、ミラクルさんドンチキありがとうございます。ブルってる。誰が？ユイガがバンだったから映ってない。あー、ユイガバン。あ、それもちょっと視野に入れないとダメですね。ユイガさんでもおすすめしてるらしいんですよね今。うん、一応配信はできるみたいなんですけど、ゆいがさんがなんか今すごい狙ってる女の子の配信者いるんですよ。名前ちょっと忘れちゃったんですけど、その子のちょっともう配信見てたんですよ。そしたらロケット花火めちゃくちゃ投げてたんですよ。うん、だから その子が来るなら俺も行くみたいな感じになってて、うん、え、バンなの？え、無期限バン、嘘でしょ。あ、配信できないじゃん。じゃん、え、今日配信してなかった？あ、昨日の子配信して。え、ユイがツイキャスふわって影響すみきせん。で、どうなのそれ、映したら。してたよね、今日ね。俺見たもんだって。録画残ってるもんだって。で、おすすめ一覧見たんですけど、いなかったんですよ。だから、うん、おすすめきせでしょ。そうそう、だから、そう、おすすめきせの配信者を映したらどうなるのかなって。そこもちょっと見物っすね、今日は。いや、100発は行ってないんじゃない？どうなんだ？ 100 発行ったかな？ロケハナ結構投げてたっすね、でも。うん。無期限じゃなくておすすめ規制らしいですよ。今ね。ユイが無罪で嘘ついてたな。うん。映したらダメだなってあっちは言ってる。あー、じゃあダメじゃん。行かなくていいでしょ。ダメじゃん。あ、ツイッターでバンって言ってる。やば。絶対配信できないじゃんこれ。声もダメなんじゃないの？声、え、おすすめじゃなくて全ての機能無期限版。本当にやばくない？リスクでかいね。あ、声もダメなの？え、声もダメでしょ。だってあ、アカウント規制だって。おすすめ規制じゃなくて。あ、ツイッター載ってる。今最新情報来ました。あ、来た来た来た。アカウント来た。2月の17日、9時09分のツイッターで上がってます。利用規約違反があったためアカウント規制しました。今後すべての機能がご利用いただけません。無期限って書いてある。無期限 A 版ですね。はい、タイトル変えてもいいぐらいですね。これ A 版です。 A 版わかんないです、何したか。だって花火で薬買ってパクられてるから。あー、ゆいがさん A 版おめでとうございます。おめでとうございます。無期限アカウント規制おめでとうございます。そうないっすよ、ふわっちで A 版って相当ない。何したんだろう。いや普通に今日ね、ロケ花投げてたんですよ、可愛い子に。100発投げたら。本当に100発っていくら？いくら100発？6万エヴァ何人目わかんない。鮫島さんのお姉ちゃんのんちゃんが A 番なんですよね。あと近藤組長が A 番でしょ。3人目かな。3人目何したか分かんない。配信者6万もらえたんじゃ、女の子6万もらってるわ。でもね、260万ぐらい残りあるんですよ、ポイントが。うん、巻き前です。何したらいいか分かんないです。配信多分今日録画あったんですよ、40分ぐらいなんか配信したやつがあったんですよ。あと赤楽さん4人目、4人目ですね。4人目です。四天王 A 番四天王、サメちゃんのお姉ちゃん、
誰だ、誰だ、もう一人、ちょっとまとめて、誰かリカピ、違う、あ、組長、サメちゃんのお姉ちゃん、組長、近藤組長、ラークさん、今回、あの、ゆいがさんが殿堂入りしました。4人すごいな、うん、だ今日その A 番だったゆいがパイセンがこのキャス番に行くとどうなっちゃうのかと、四天王ですね。あ、そうですね、ロンさん、それそれそれです。今のところ僕が把握してるのはね、4人です。 A 番おめでとうございます。あ、目が張りです。フェックスに変換してたポイントは没収されないけど、それをやってたかどうかですよね。それやってなかったら没収になっちゃいますよ。うん、まあ映り込みは番になっちゃうんですね、多分。声もダメみたいなんでね、 A 番の人は電話できないんですよ、配信中。あー、ココさんナイス。セイズはならないように気をつけてね。ありがとうございます。バズライトイヤー無限の彼方へ、さあ行くぞ。映したらバンになりますね、 A 番の人は。あ、キャスバン入れないの、本当に。いや、あの高橋さんから来ればって言われたらしいよ。あ、パルバのバン祭り、ヒャッホー、喜んで、うん、高橋さんになんか呼ばれてるから俺行くよ、あの、できんじゃないよって言ってたよね、コメントで。だから行くよ、多分この人は。もう多分やけになってると思う。なんで俺が A 番なんだよ、行くわ、もうもうなりふり構わず行くと思う。は、配信してるやつ全部、あ、俺っつって、俺っつって、おい、閲覧取れずって多分やって、やると思う、多分。最後に。もう道連れだよ、こんな野郎とかやって、多分。俺っつって多分なるよ。もう、もう、どうなってもいいじゃん、だって。ね、ふわっちも A 番、ツイキャスもおすすめ来て。俺、どうやって生きていくのってなるじゃん。生まれ変わるしかないじゃん、こうなったら。そうでしょ、やるよ絶対。俺だったらやるもん俺だったらやるよ。だってふわっちでもう配信できないんだから。もうや、もうやけくそだよね。もうどうなってもいいよ。あのキャスバーに来て、あの花火もらったやつ憎たらしいじゃん、イライラするじゃん。俺だったらやるよ、もうどうなってもし。だから働くしかないじゃん。そうでしょ。いや、整形してもダメだよ。あ、走って逃げた時だ、テロだよ。だからもうコロナより最強だよこれ。アカウント規制かけちゃった、自分が映ることによって。やばいよ、多分気が狂ってると思う、多分。でもどっちだろう、今頭抱えてるかも。うわー、俺 A 番無期限って何、何したの、多分分かってないと思う。うん、みんなも知らないでしょ。だって俺何したんだよって、意味が分かんねえよ。多分問い合わせしてると思う、多分。何もしてないよって。あの、捕まったけど保釈されてね、普通に今日配信できたじゃないですか、僕何もやってないですよ、それ言うと思う。そう、配信してたって、録画見たもんね。メールしてるじゃん、ふざけんじゃん。分かってないです、 何したか分かってないです。いや、その不発ポイントがそのままだったらね、テックスに移動してなかったらその消滅しますよ。260万ポイントあったらしいですけど、260か240か。何したか分かってない。でもそんなホテルで雑談してたんですよ。うん。だから香川さん、これ、さ、もう、香川さんもこれ食っていけなくなっちゃうんですよ。ね、香川さんもこれ、ほら、叩く人がいなくなっちゃうんだから。これ死活問題ですよ。香川さんも。もう誰叩くか次ね、探してるわけですよ。うん。最初でもお祭りやると思うんですよ、香川さんが。ゆいが潰したぜ、みたいな。で、それでまあ、閲覧とアイテムも来ると思うんですよ。ナイスもね。でももう、無期限アカウント停止なんで、でも叩けないんですよね。もう、死体蹴りになっちゃうんで。うん。猫ちゃん、今、料理作ってもらってますよね。
ちょっと何作ってるか見てみる。何作ってるの。豚キムチ。わ、美味しそう。これもキムチ入ってるのこれ。まだ入ってない。まだ入ってない。肉だけ。なんかすごいいい匂いするけど。あ、多分あれですね。醤油とニンニク。あ、ニンニク、醤油とニンニク入れた。はい。これうまそうだね。あ、うまそうだこれ。うまそう。最高だね。で、これ入れるの。これ入れます。うん、これね。はい。このキムチを入れると。ごま油は入れないでしょ。ごま油ないんですよ。入れなくていい。あったら、いや、あったら。美味しいの。美味しい、うん。水炊き以外できますよ。できますよ。豚キムチ美味しそうでしょ。全部入れます。全部入れちゃおうか。うん。うん、野菜取らないといけないからさ。いやいや、野菜を。え、キムチで。うん。そうそうそう、うん、あ、やば、美味しそう、美味しそう、うまそうだね。でも今日ダイエット中なんで米は炊いてないです。はい、はい、炊いてないですね。ダイエット中なんでこれだけです。巻き丸出す、うん、あ、牛角僕好きじゃないんですよ。一回食べたことあるんですけど、くしゃみ入ってないで大丈夫。巻き丸出す。いや、米はちょっと太るんでね。もうできたの。いや、まだです。まだ、うん、ご飯ないです今日は。ご飯ないです、うん、豚キムなんで今日は。ブロッコリーないです。あ、これ見なかったことにするわ。これは3日前か。あ、いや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 、2日前。昨日あれですよ、食べたから。あ、昨日食べた。はい。じゃあ待ってるわ。はい、ちょっと。下味醤油ですね。醤油とニンニク。ニンニク。ニンニク入ってます。いや、あれは何だろう、油かな。カビじゃないですね、油。お肉の油かな。で、これじゃティッシュある、これ。ティッシュ、うん、ティッシュ、うん、油浮くよね、どうしようもね。あ、ティッシュある。ラスイチだったよ、猫ちゃん。ラスイチ、ラスイチのティッシュだった。ちょ、うん、今で貫通したからね、うんうん、あ、ティッシュ台ドンチキーキングスターさんです。バズライトイヤー無限の彼方へ。さあ行くぞ。あ、10倍出す、10倍巻き物出す。猫さん、最近配信、あ、やめましたね。あ、もう一箱、ココさん、どんちきあざす。バズライトイヤー、無限の彼方へ。さあ、行くぞ。あざす。もう一箱欲しいですね。巻き物です。こんばんはです。どうもです。ステージです。和製も交渉中で、成立してた顔さん。やばいね。あれ、和瀬さんもできんじゃなかった？え？え？和瀬ちゃんはできんなんですか？どうだったっけ？